インディーズナーイ。で一体なんだい。はい、ゲストコーナー。イエーイ。今日はですね、5月8日土曜日、難攻不落のライブでスリーマンということで、対バンする2つのバンドがそのまんま、ラジオ番組でゲストで出演ということでね、最高だね、最高の一日で、で2つ目のゲストバンド、行人弁さんです。イエーイ。やったー。実は初対バンみたいな。そうですね、ついにですね。これね、あれですよね、ラットホールで、ゆいちゃん企画で、本当は出れるはずだったレーザーブラックが出れなくなって、ね、で僕見に行ったんですよね。その時に皆さんにお会いしてね。その前に浅草もあった。そう、その1年越しになるんだよね。マジっすか。おっと、これ俺もまたミスりましたね。もうね、その企画がなくなった。あ、そうなんですね。はい、京都だって、名古屋、あれ名古屋です。まあいろんなとこで、そう、まあいろいろかすってかすってかすって、やっと京都に、はい、ありがとうございます。さて、行人弁さん、一応ですね、簡単な自己紹介を、どなたに、したいと思います。大先生。はい、じゃあ、行人弁の、メインスピーカー、ギターをやってます、ヘンミと申します。ヘンミさん。はい、行人弁ノイズメーカーギターです、根本です。よろしくお願いします。根本さん。イエーイ。そして行人弁でサッドネススピーカーとベースのタコチです。タコチ。イエーイ。一件。これ僕は初めてなんですけど、このサッドネススピーカー、メンズスピーカーとか、よく使われてるんですかね、これ。使われてないですね。ちょっとなんか新鮮で、おっと思って。なんて言うんでしょうかね、この歌詞ですとか歌を、はい、皆さんに届けるための、はい、まあ、スピーカーとなってるという意味のメインスピーカーという意味ですね。なるほど。で、サッドネススピーカーは切なさをこう奏でるスピーカーということで、ちょっとポリポリ見えない今頭書いておりましたけど。なるほど。そしてノイズ、ノイズメーカー、ね、まあ、ノイズ専門、専門、うまくねえから。わかりました。結成は何年目になるんですかね。ちょうど2年だね。ですね、2年ぐらいですね、弱、うん、あ、それではじゃあオリジナルメンバーも、もうこの形で最初に結成されたんですかね。そうです。あ、素晴らしい。そうなんですね。僕はちょっと音源の方もちょっとウィキペディアなんですけど、一応ホームページとかも見てて、ここ2年ぐらいで立て続けに出てたんで、はい、あ、結成もそんなに古くないのかなと思ってたんですよね、うん、なるほど。このメンバーになったいきさつとか聞いてもいいですか。はい、ですね、もともと皆さんバンドをやっていて、はい、で、まあ、新しいバンドをやりたいということで、僕が気になって、はい、でお一人ずつ声かけてたという形でございまして、はい、やっぱりちょっと気になってた方々だったんですか。はい、特色が、皆さん個性が豊かなので、はい、その濃いメンバーというか、はい、味があるメンバーというか、まあ、その当時あれですか、バナナシェイクスですよね。はい、そうですね、昔というか、まあ、一回レイザーブラックもやりましたよね。そうですね、高田のババかなんかにさ、見に行った、それ。おそれだから、そういろいろ、昔から、はい、で根本さんは、ベルヘン、ヘルベント、あ、ヘルベント、すみません、すみません、ヘルベントさん、うん、一番最初の頃ね、最初にシングル出したとこまでかな、シングルといえば、うん、でよく対バンとかされてたんですか。いや全然、僕は全然もう見てる方で、もうサイコブリーの多さだったので、怖すぎてもう声もかけられない感じだったんですけど
こいつとやりてえみたいな感じで、いや本当に、まあ、縁あって、まあ、時間が経ってですね、はい、お話もできるようになって、はい、まあ、どうでしょうかみたいな感じでまあ俺も丸くなったから僕も根本さんはすげえおっかねえんじゃねえかなってずっと思ってて、うん、サイコベリーのバンドもされてたんですか？いやもう全然その後はやってなくて、はい、うん、そうなんですね、それで、このバンドの行人弁アルファベットなんですけど、やっぱり行はあれですかね、魚ですか？あ、おお、行あの漢字の変変で人弁でなく、あの行人弁という、はい、あの人弁のなんていうんでしょうか、ここ二つありますよね。はい、の左側っていうんですか、はい、うん、あれをです。で、はい、あの漢字のその変というのは、まあ、意味が、まあ、あの各々にあって、はい、で行人弁という意味が一歩ずつ進むという漢字の変の意味を持ってるんですね。で僕らは、まあ、あの、まあ、経験もして、まあ、妙齢というのもあるんで、まあ、一個ずつ進んでいこうと、はい、いうことの意味も含んで行人弁にしました。辺見さんが考えてつけたんですかね？はい、ああ素晴らしいですね。なんか辺見さんっていうのも、うん、本当は世界観がすごくて、うん、今日ねこうやってそう喋れるのが楽しみだったいや話聞けるっていうのが、ね、光栄ですよ、うん、おっしゃっていただけ、はい、あのいろいろあの音源のこともちょっとお聞きしたいんですけど、はい、僕ねあの普通って一体なんだい、これアルバム面主から出てます。はい、ね、はいはい、もうこの歌詞とかも俺結構もう聞き入っちゃって、あ辺見さんのあの世界ってすごいなと思って、そうでしょ、だから世界観なんですね、うん、そうですね本当にこの曲だけじゃないんだけど、もうこの曲から入った感じで僕は、もう俺もすごい嬉しいんですよ。いやありがとうございます、はい、本当に。はい、この後もどんどん、曲とかですねアルバムとかいろいろ聴いていきたいんですが、この辺でちょっと1曲紹介していただきたいんですが、はい、田口さん、はい、いきましょうか。はい、いきますよ、いきますよ、はい、では行人弁で俺の語りそして響きよ、イエイイエイ。